中段と一緒で最初は後ろ足寄せずにこっからその場からこっから入れるように一発でいいから、こっからおーおー、この練習な。はい、で、まあ、さっきも言ったけど、してこのためを作る、これを一にバックアウトさせるように、ポン前に持っていく、そのと同時に突きながら入っていく。さっきも言った中段と一緒、中段も出しながらポンと入っていく、前蹴も出しながらポン、いいかな。はい、はい、それと、ついた一瞬はこういう形になるべくなれるように、はい、はい、からこっから、こっから、ポンポンと突いていく、こっから、一気にスポーンと持っていく、行きにくいやん、止まった状態から。それでも一緒の距離がポーンと出せるようにすれば、動いてたもっと早くポーンと入れるようになるよ、そのステップを使って。後ろ足も寄せれるし、だから重心の移動も使えるし、膝と足首のクッションも使えるし、それを制限して止まったとこからこっからポーンと入れる練習、いいかな。はい、もう一回やってみて。そうそう。